私好きです。なんと教えてくれるんです。そんなことあるわけないじゃないですか。こっちで歪み&ディレイやるときとこっちでファズ入れるときっていうのがなるほど。1個のパッチの中でできるんで。はいどうも始まりました。本日スペシャルゲスト若左衛門さん、若左衛門です。よろしくお願いします。今日、はい、こちらでございます。ボスの GX1P。ボスのこういうエフェクターとかって使いますか？私結構初めましてで、今日結構楽しみにしてきたんですけど、今日こちらやっていきたいなと思います。重さどんな感じか。ペダル1個分かちょっとぐらいな、ギガバッグにそのままスッて入れる分には、全然いける。こんなもんかなっていう重さになっておりまして、入出力がですね、ここにインプットアウトプットはもちろんあるんですけども、ヘッドホン出力端子付き。あ、じゃあ練習とかできるんだ。ベースとこれだけで家では練習ができる感じですね。あとね USB での給電にも対応しているので、アダプターでも使えるし電池でも使えるのに USB-C でも給電できるから便利。じゃあ繋いでいこうかなと思うんですけれども、パッシブだから、もう超この音になりますね。ああ、そうかそうか。電源まず繋ぎますよ。はい、はい、これね、みんな多分ビビるんですけど、電源つかないんですよ。電源スイッチみたいなのもないんです特に。じゃあもう無理じゃん。結構ねこれであれって思う人世の中にいると思うんですよ。これね電池で起動するエフェクターだから、このインプットをさして初めて起動するんです。あ、なるほどね。あ、来た。かっこいい。おー、かわいい。そうそうそう。色とりどりや。そうなんですよ。僕もねこの GX シリーズのここの LED の色がいろいろ変わるのがすごくいいなと思ってて。かわいい。音出るかな？どうですか？出ました。おー、出た。この GX シリーズ買ってまず初めに絶対やらなきゃいけないことがありまして、何かというと、このねメニューを押した一番初めにアウトプットセレクトっていうのがあるんですよ。常にねこう画面3つぐらい並んでるんですけど、この左真ん中右がこのつまみの左真ん中右に対応しているので、このアウトプットセレクトはこの1番を押します。すると何につないでるっていうのを設定することができて、今ね LINE だとかおよびフォンの設定になってます。刀ベースのインプットにつなぐようだとか他のねベースアンプにつなぐよっていうのが設定できるので、ここを間違ってると LINE とアンプ間違えると結構あれじゃないですか。そうですね、もったいないことになっちゃう。そう、これね便利なのが、例えばここのアンプになってると、抜けますね、このねアイコンがねアンプアイコンになってるんです。あ、本当だ。そう、これで今アンプで危ないみたいな感じでアウトプットでセレクトで LINE フォンにすると、ヘッドホンマーク。なるほど。はい。これちなみに DI に入れるときは LINE の方ってこと？そうですね。今日はDI で撮ってるんですけれども、 LINE これで OK です。はい。どんな音が入ってるかまずやっていこうかなと思うんですけども、まずチューニングですかね。そうですね。一番大事ですからね。そう、チューニングももちろんねチューナーできて、ここにねチューナー、このフットスイッチ同時押しでチューニングモードに入るんですけども、すっごい僕これも感動したんですけど、ボリュームペダルあるでしょ。ボリュームペダルをゼロにしたらチューナーなんです。あ、なるほどね。じゃあここ2個押さなくてもこっちだけでいけちゃう。そうで、これをちょっと上げるともう解除される。戻るんだ。これねめっちゃいいっすよね。便利。早速なんか色がね、見やすいとやっぱ外とかで使った時もいいですから。チューニング中に音を出すような設定もねやろうと思えばできますね。スルーみたいな。なるほど。でもその場合ってここどうなんだ。その場合はここねアウトプットスルーにしてるけれども、ボリュームペダルでチューナーに入った時は音出ないです。でもここでチューナーに入ると出る。本当だ。そう。じゃあもう自分の一番そのチューニングする時のやりやすい設定を編み出してって感じですね。でも確かにそれいいかも。今ここミュートにしたんで、ここでチューニングに入ってもミュートされてるけど、ここはもう音出す設定にしといて、こっちじゃなくてこっちで入ったら音消えるチューナー。あ、確かにどっちにしろこっち絞る時ってミュートしたい時ですよね。そうですね。確かにいい。じゃあまずどんな音入ってるか、さらりと見ていきましょうか。ぜひお願いします。ナチュラルコンプの次に行く時はこの矢印2番に行くか、ここでねくるくるって回すこともできるんですけども、じゃあ2番ロックドライブ。お
クなオーバードライブ的な感じですよね。これね何かかってるのかなっていうのがここのね光ってるのが見えるので、ざっくりねこのコンプ系がかかっててドライブがかかっていてアンプシミュレーターとなんか FX がかかってるっていうのがざっと見てまず分かります。何のアンプシミュレーターかなっていうのこれ長押しするとここにね詳細が出てきますね。どういうキャビネットでだとか。でここの FX2 も長押しすると AQ だったんだとか、この歪み系も SADI ドライっていうのがかかってるみたいですね。あとコンプレッサー。じゃあ次3番ほいをファンキーフィルター。おおだいたい高校生とか一回やっぱレッチリのフリー憧れるじゃないですか。こういうのやっぱ使いたくなりますよね、きっとね。次ベースシンセ。シンセ。おお9インチネイルズ系の。でこれここにね C1 っていうこれコントロール1って意味なんですけども、C1 になんかいろいろな機能を割り当てることができて、例えばこれ押してみるとこのモジュレーションオンオフがされますね、このバッジだと。これベースシンセにじゃあこの C1 オンにするとヘビーオクターブっていうのが私好きですねこれ。かっこいい。プリセットにはこういう感じでコントロール使うといいんじゃないみたいなのおすすめが入ってるんですよ。でこれ何が入ってるのか見れて、この上矢印を1回押すとこれねナンバーがまず大きく出るバージョンですね。こっちの方が視認性がいい場合はこれにしますし、これをやるとこのフットスイッチに何を割り当てているかがここに出るんですね。ダウンアップはまあそうじゃないですか。この FX3 のモジュレーションがかかるよっていうのが見てわかるので、例えばさっきの03だったらEQ がかかるんだとか、ソロモード音量が上がるように1番のナチュラルコンプだったら設定されてるみたいなのも見れます。スイッチオクターブ。スイッチオクターブハイポジで使うといいかもですね。みたいな。なるほどね。これもじゃあコントロール1を押してみるとペダル FX もオンになりますね。これはもしやポコポコするってこと。なるほどね。これ私人生で一回も使えてないこれ踏めない。ギタリストはねよく次はミッドフォーカス。これやるかな。僕結構この音好きかも。次はブリティッシュチューブだって。私好きです。チューブに通ってる的なニュアンスってことか。このアンプシミュレーターのところでファットチューブっていうアンプが使われてますね。なるほど。これデフォルトの音としては結構私好きですね。スラップとかやるとどうです？なんか排気がチューブっぽい歪みになってますね。キュッてなってるやつ。これいいな。いいですね。これだからやっぱねヘッドホンでこの音で練習できるから。確かに日頃練習するとき歪んでるとうまく弾けてる気しちゃうんですけど、でもカリカリすぎるとストレスになるんですよ。これ結構ちょうどいいかもしれないですね。ダークネスラップ。うわ。待って、どこがダークですよね。これもしかしてそういうこと？そういうことか。機材のはあっちの方ね。響き方ってさ、あまりにもダークネスじゃないもんこれ。朝でもしんどい。オルガンベース。和音？いつ
使うかわかんないけど、でもなんか出だしとか、今から始まるよみたいな飛び道具みたいなの簡単に手出せるのマルチのいいとこですよね。全部で何個入ってるんですかこれ？99個。99個。白って何色あんねんみたいなベースの音色って99あんねんかと思う。すごいな、ボス的にはすごい。自分この音好きだみたいなやつがあれば、それをね好きな順に並び替えられるんで、ブリティッシュチューブを順番入れ替えようかなという風になった時はですね、ライトボタンエンターとエグジット同時押しでこう保存するライトがあるんですけれども、この中の真ん中ですね、エクスチェンジ、これを押してこのナンバー7をどこに持っていくっていう風にこのターゲットをこう切り替えるっていうやり方もありますし、でもしくはこのね2段目に行く時はこの下ボタンを押します。するとメモリーオーダー、これをポチッと押すとこのね並び替えできるんですよね。このセレクトがねムーブって書いてますよね。これもね左真ん中右で一番左にあるんでこれですね。これをセレクトしてよいしょってやるともう好きな風に持ってくれるんで、ブリティッシュチューブを2番に持ってきます。エンターで保存ですね。ポチ。はい。じゃあ抜けますよ。ほら、7番がミッドフォーカスになっちゃって、2番がブリティッシュチューブ。あ、本当だ。そう。なるほど。もうこの番号自体はもう流動的な感じなんですね。ブリティッシュチューブだから7ってわけじゃないんだ。そうなんです。これあれですよね、その前と後ろに進めるってことは、2番とかに一番使う軸となる音を置いて、1番はディストーションだとか、3番はスラップ用とかにしとけばすぐその中心からどっちに行くかっていうのをね、こう飛べないんでね、1から3に2番に戻れるっていう感じで使うといいのかもしれないですね。そうですね。プラスアルファで欲しいものはこの C1 に重ねて入れると。素晴らしい。そうですね。今若左衛門さんが言ってくださったように、この C1 でねこういろいろこうアサインできるんですけれども、ちょうどねブリティッシュチューブにこの C1 でこの歪みが追加されますと、今どんな感じかというと、かっこいい。でこれをもうちょっといい歪みないのかなって、こうなんかメンテナンスっていうか自分らしくしたくなりますよね。その場合はこのオーバードライブディストーションを長押しするとここでね調整できるんですけれども、またね左真ん中右です。このつまみね。で今一番上の段にいるんですけども、真ん中と下にもいけるんで、これで調節できます。今ねこのタイプがベース DI っていうところになっているので、この真ん中を回すと他のねドライブにこう変わります。さっきよりナチュラルなやつですね。ああ、ローも大きいやつ。わかりやすい。そうなんです。で、このね、ここのつまみがこんだけあるってことは音むっちゃあるってことなんですよ。やばいやばい、もう夜が明けてまう。そう、夜が明けちゃう。ラットだってラット。まあわかりやすくていい。これ僕とか若左衛門さんはラットって言われたらああいう音だってわかるんですけれども、初めてこれ触った人って何のこっちゃ全然わかんないと思うんですよ。おすすめ設定とか誰か教えてほしいじゃないですか。なんと教えてくれるんです。そんなことあるわけないじゃないですか。なんとですね、こちらにギアスイートという機能がありまして、ここにねなんかコンシェルジュがいるような感じ。ここにね、このギアスイート一番左、今ハイフになってますけど、これを回していくとこのねおすすめのこのファズだったらこういうつまみがいいよ、このチューブスクリーマーだったらこうやってプロの人使ってる人がいるよって、このつまみも全部提案してくれるんですよ。それ初動めっちゃいいですね。そこから調整した方が早い。これちょっとおすすめ聞きません？じゃあこのファズ悪くないっすね。次チューブスクリーム。確かにチューブスクリーマーっぽい。いいでしょ。ベースオリー。これねボスのコンパクトエフェクターにベースオーバードライブがありまして、もうそれと同じような音が出せるよ。なるほど。でこれでさっきのねチューブスクリーマーにしてちょっとこれローが出過ぎてるかな、トーンをもうちょっと明るくしたいと思えばこの1個下に行ってトーンだけちょっとちょいと自分で上げると。確かにブライトに。で、これいいのできたと思ったら皆さんこれ忘れずに保存しないと。これねほんと絶望ですからね。そう。さっきまでの時間ってなるから。ここでねこの次の音いっちゃうとこの保存してないんでね元戻っちゃいますので、このねエグジットとエンターを同時押してライト
でライトは一番左なんでね、その左のライトを押しますね。で名前とかも変えれますけども、変えたければ変えれますし、このまま保存すれば、はい、これで素晴らしい、保存できました。よかった。これじゃあ C1 の設定を自分でやるのは、じゃあ今オーバードライブディストーションがかかってるけれども、ディレイをオンオフしたいってなったらどうするかってことですね。やってみましょうか。メニューを押すと2行目の一番左にコントロールファンクション、ここですね。1回下押して一番左こっちするとまたいろいろ出てきますけども、 C1 はねこうね CTL って書いてるのが同じですね。コントロール1なんでここをポチッと押します。すると今オーバードライブディストーションを切り替えるっていう設定になってて、トグルっていうのはあっち行ったりこっち行ったり切り替えるっていう動きですね。ここを切り替えれば OK、 もうそれだけなんですけれども、バリューっていうところを変えるので、ここの3番のつまみをこれでくるくる変えていきまして、ディレイになりました。これで押してみるとほら、本当だ、ディレイがオンオフされる。じゃあ大まかにはそこでディレイなのかディストーションなのか、何をかけたいのか選んで、細かい設定はさっきやった感じでやってる。そうですね。これじゃあ例えば、ソロとかで歪ませた上でディレイとか、そういうことはいけるのですか？いけちゃうんですよ。そんなことないでしょ。スイッチ1個なのに複数どうやって割り当てるの、っていうことですよね。先ほどのメニューをしたコントロールファンクション、ここの今コントロール1ですよね、ここ今ディレイにしましたけども、じゃあこれをちょっと一旦オーバードライブに戻しますね、これだとオーバードライブだけしかできないじゃないですか、他に設定できるとこないですよね、これ少し戻ってこちらメニュー入ったところの真ん中にアサインってありますよね、これが追加でもっとあれもしたいこれもしたいっていうのがアサインなんですよ。でアサインポチッと押すと、アサイン今1でしょ、2、3、4っていっぱいこう登録できるんですけども、じゃあアサイン1のオフになってるんでアサインをオンにしますね、バリューこっちがオンにして、コントロール1の時にどうするかですね、でここが FX1 ってなってるんですけど、ディレイだったらこれをね、今いた？これだ、ディレイですね。でディレイのオンオフを設定するっていうのをアサインの1個目に設定します、でこれで抜けるとほら、本当だ、2個ついてる。どうですかこれ？ちゃんと、ちゃんと入ってる。これができると、さっき若左衛門さんが言ってくれた飛べないパッチを1から3に飛べない、そういう制約はあるんだけども、これでだいぶね幅が広がるというか、なんとかなりません？選択肢がね、また増えますよね。でさらに、僕おすすめなのが、こういうフットスイッチあるじゃないですか、これをつなぐと C1、C2、C3 みたいな3つ出せるんですよ。思ったんですよ、さっきの画面でなんでここに C1 しかないのに、C2、C3 あんだろうとは思って。見てました？すごい。このメニュー入ってコントロールファンクションのここっすよね。そうなくないって思ってたんで、そういうことなんですね。裏側にコントロール2、3ってところがあるんで刺します。こっちのペダルはモーメンタリーのモードにして、ラッチとモーメンタリーってフットスイッチって2種類あるんですけども、モーメンタリーのものにしないといけないので、なので Amazon とかで売ってるやつってほとんどラッチがこう多かったりするので、このボスの FS7 か、あとは横向きにある FS6 を買うと一番いいかなと思うんですけれども、どうします？コントロールに。じゃあファズとか。ファズそう。しかもこの GX1B になってから歪みが重ね掛けできるようになったんですよ。ODDS がいるんですよ。ここでファズ系とかもあるので。やばい。これはライブハウスの店長泣くやつです。泣くやつ。はい、今コントロール3をこの FX に EQ、これですね。今設定したやつにしたので、じゃあ岡左衛門さんコントロールこっち3なんですけど、押していただくと、オンになりますよね。ここのオンオフとここのオンオフは別なんですよ。なるほど。こっちで歪み&ディレイやるときとこっちでファズ入れるときっていうのが1個のパッチの中でできるんで。であとですね、こちらスマホアプリで、これはね感覚的に触れると思うんですけども、こうやってスマホからこっちの音がいいやこっちの音がいいやっていうふうに選べますし、あとね便利だなと思うのがね、エフェクターの順番の入れ替え、こう長押しで掴んで
こう順番入れ替えるのがめっちゃ楽です。楽ですね。はい。いかがでしたでしょうか、この GX1B。皆さんのお役に立ったらいいなと思います。でこの GX シリーズ実はもっともっといろいろできるんですよ。いやー、なんかいっぱいありましたもんね。それを分かりやすく説明させていただこうと思ってますので、ぜひそちらの動画を見ていただければと思います。今回の動画良かったっていう方は高評価、そしてチャンネル登録、コメントもよろしくお願いします。本日スペシャルゲスト若左衛門さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。それじゃあまたの動画で。